久しぶりのファイヤースターター。海底な。ファイヤーファイヤーファイヤー。食べやすいよね。中は普通に持ってこう。いや、よいしょ。ああ、そろそろいいんじゃないですか。網玉もあって、チョリソー。チョリソーいただきます。うまい、うまい。鹿とお米のジバーグ、トヨタ東高校いただきます。どんぐり定食いただきます。米鹿ハンバーグ、まだちょっと冷たいわ。もう一発の見物感想。朝ごはんはコーヒーと豚汁をいただきます。